ボンジョルノーあちゃんです。今日は10月の13日木曜日、あちゃんの、送礼タイムです。わかりましょう。腰が痛い。この前からちょっと腰痛かったんやけどね、数日前から。では、できます。よし、137、78、66。体がだるい、腕が重いしね、体がちょっとね、筋肉痛みたいな症状が出てて、もしないけど、なんやろうね。よっこいしょ。昨日はね、ちょっとね、体調悪かって風邪っぽかったんやけど、今日は大丈夫です、はい、元気です。毎日こうソーレ飲んでるとね、体調がもう結構いい感じは、いい感じやね、あのだる思うとかいうのもそういう日はあるよ。でもなんかそれ長引かんくってね。今日はね、どこも行かへんねんけど、ちょっとだけね、お買い物っていうか、まあ地元ちょろっとね、欲しいものがあって、買い忘れたものがあって、おいだけ買いに行くの。あと、まあそれぐらいかな。今日は家で動画作り、で、まあゲーム実況が、もうちょっとだけしとかなあかんねんけども、なかなかする間がなくってね。でゲーム実況今日もしようかな、朝からしようかなと思ってんけど、あれね、まあ買い物先行って、でお昼食べてから実況でもしようかなとは思ってんねんけどもね。なんか寝舞台のよ、めちゃくちゃで寝舞台からね、頭が回らへんねん。でまあ頭回らんでもね、やらんなことやらんなんし、でまあ YouTuber だからね、動画を作ったら作ったって仕事やから、なんていうのかな、頭の回る時にババーンって作っときゃいいだけ。だからその時間に追われてへん分、気持ちは楽やけどもね。だから、まあ、そんな感じで。ちょっとこう、元気が出たら動きたいなと思ってんだけど、ちょっとね、昨日もまくて風邪っぽい症状で、今日ちょっとだるおまいね。寝舞台なんて、昨日だから早めに寝たんよ。昨日は早めに、だから今日何時間寝た？結構長いこと寝たぞ。何やかいで、夜ね、ライブをするとどうしてもね、その後動画編集あって寝るのが遅くなるから、
けど、ここちょっと最近ライブちょっと休んで、まあ正直昨日はあーちゃんじゃないけど、諸事情で、血の諸事情でちょっと休んだんやけど、そうするとね、寝、睡眠時間が取れる。だから毎日ライブするのちょっとやめようかなと思って、だからまあ週に数回ぐらいにそこかなと。うん、自分の体調も大事やしね。で、それで押して次の日しんどいんやったら、万全な体調で動画撮ったりライブしたりする方がええから、週に数回、ほんまは週1回やね。金曜日だけがあっちゃんの定期ライブやってんけど、やっぱりみんな待ってくれとると思うから、やっとったら毎日やるようになって、それが癖になってしまってさ、なんか当たり前みたいになってきてるし、ちょっと当たり前を崩さんとね、あかんなと思って。だから今回、ちょっと今週からね、ライブを、毎日をやめていこうと。で、時々にしようかなと思ってねんけどね。ね。今日は、なんていうのかな、ちょっと頭痛がするから天気が思わしくないんやろうと思うんだけどね。今日の天気どうやねんね、ちょっと見とこう。天気っていうのも大事やからね。あ、今日晴れは晴れやね。週末日月火が雨やねんな。すごいしんどいね。まあ。頭痛がちゃんとスカッと治ってちゃんと体調良くなってからゲームしようかな。ゲームは結構使えるから、結構ゲーム実況ってね使うよね。頭も使うし、筋肉肩から硬直するしね。意外とね、体調の悪い時にゲームするとねテンション上がらへんからね。テンション上げてゲームちゃんとねと思って、なんかゲームをテンション上げて真剣にするってどうかなと思うけど、これを仕事でするってなるとね、やっぱり大事なことは大事なんで、きっちりやることだけやっていかなあかんなと思ってねんけどね。だからでキッチン動画もそうやねん。毎日惰性で料理作ってんのとキッチン動画作るのって気合で作るのでまた違うしね、できるもんもね。でだから、ね、まあ、子供にね美味しいもの食べさせたいっていう気持ちがあるから、それでまあキッチン動画を一緒に撮ってるからね。キッチン動画自体はまあまあのクオリティで撮れてるとは思うんやけどね。どうしてもゲーム実況の方はね、ほんまに気合い入れて作っていかんと手抜きなもんになってくるしね、まあ、それでいいやって大人になってしまうと違うと思うんでね、ちゃんとゲーム実況は実況で気合い入れて作っていこうとは思ってんねんけどね。この年になってゲームを真剣に気合い入れてするってちょっとおかしいように思うけど、それはそれで仕事としてやっとったらね、意外と面白いしありやとはちょっと思うので、だから、でもたほんまにね、 YouTube をこうなりわいでやるっていうのはすごい難しいわね。難しい反面、やりがい、生きがいにもなってるし、ええ仕事やって、やっぱこう認識しながらできるし、みんながやっぱ喜んでくれる、みんなのコメントレスポンスとか、いいねのレスポンスが増えてくるとね、やっとってすごい良かったなって思えるしね。で、やっぱり何が嬉しいって、あっちゃんの動画見て、ストレス発散したとか、あっちゃんの動画見て、良くなったとか、あっちゃんの動画見て、こうなんか思い悩んでたことが晴れたって言ってくれるコメントがすんごい嬉しいしね。そうじゃないコメントも多いけど、そんなやつらは見に来やんでって思ってんだけどね。やっぱりそういうのは見に来る、まあ、見に来るってのは気になって見に来るねから、まあそれはそれで需要あるんやろうなと思いながらも頑張っていこうかなと。でもしょうもないコメントはもう、コメント欄が汚れるしね、やっぱりお前に純粋な気持ちでコメントしてくれる人に失礼に当たるんで、これからはそこは消していくと。昨日の動画で言った通りやねんけどね。そんな感じでみんなで楽しく、イエスマンを増やすんじゃなく、天国言葉で溢れさそうと、そういうことです。はい、ということで今日のあっちゃんの、ソーレタイムこの辺で終わりにしたいと思います。皆さんも天国言葉使うと人生幸せになれますわよ。今日のあっちゃんの、朝動画良かったよと思ったら高評価、応援、コメント、チャンネル登録よろしくね。ではまたね、バイバイ。